ないみたいですよ。友達の方じゃないです。はい、じゃあ、ということで、どうも、こんばんは。はい、底辺の王と書いて、帝王と読む、新帝王です。はい、この時間は平日の夜の部ということで、セガサターン版の、ピアキャロットへようこそ2の、通常プレイの、はい、攻略配信やってます。題して、底辺が人参つらめてブラックに出局する配信のその中でお願いします。調子はどうでしょうね。まあ一応今のところ、食っても食べてないんで、中学生と付き合うのは大丈夫。付き合うのって大事じゃない？ケイオちゃん歌う僕じゃないですよ。ボーガンじゃないけど、さっきのゼルダでね、弓矢、だいぶ打ったけど、なんかだいぶ矢がね、なくなっちゃってどうしましょうって話ですが。まあそれはまた週明けの月曜日ってことで。じゃあ、ね、その、ここから、中学生のね、中学生みたいですね、ですか。次の標的が、このセガサタン版で新しくなんか追加された、その中学生らしい、相沢智美ってキャラを、攻略するんで、海外限定の携帯型メガドライブに行きます。お客さんいらっしゃいませ、こんばんは。海外限定の携帯型ドライブ、そんなのあるんですか？携帯型でメガドライブ、そんなのあるんですね。はい。青春障害者さん、青春障害者さんもいらっしゃいませ。じゃあやっていきましょう。暑いな。まあ、まだいいか。ところはどうしよう。続きからでいいかね。はい。何のことですか？とりあえずまたこれでいいかね。たぶんね、昨日、神楽坂のジムの時にね、外で掃除してたらなんか、あれがきっかけなんですか。へぇー、そんななんだ。知らない。どうでしょうね。ジャッキー・チェンね。どうしよう。日曜日に。何言ってんの。はい、25分差いらっしゃいませ、こんばんは。とりあえずどうしよう。そろそろからし味噌につけるぞ。どういうこと？はい、26個目さえ出しません。はい。はい、自宅警備に用はないです。はい、27個目さえ出しません。こんばんは。するとかさすぐは。何言ってんですか？で、歓迎会で。あ、間違えた。まあ、この辺は多分いつものあれでしょ。だから多分、出会ってからでしょうね。実はジャパンカップだろ。そう。ジャパンカップね、取れないでしょうけど。むくむく。この辺はもうあんまり意味ないでしょうね。ゲームギアのテレビが8年前から映らない。どうするのか。てかむしろ8年前までちゃんと稼働してたの。もう治らないんじゃない。てか、8年前ってよくわからないけど、多分ちょっと待って、8年前から映らないって、それって何？地デジカのあのタイミングじゃないの？だって多分ゲームギアって多分アナログの方のテレビでしょ。32個目さんね、そりゃそうでしょ。そりゃそうでしょ。あ、それだ。予約はしてないです。はい。32個目線がします。ズボンは今日は多分なんか脱がなくて良さそうですよ。電通便利ね。でもどうなんでしょうね。本当に、ね、なんかちょっと言っちゃあれですけど、そんなの絶対いたずらなのに、ねえ。よく間に合いましたね。ねえ。ね、あ、夕飯そりゃ親作ってくれましたから。はい。岩さんいらっしゃいませ。こんばんは。どうなんですかね、電通も。ねえ、なんかパッと見だとなんか、ねえ、どういうメールが来たかね、いたずらじゃないね、いたずらだと思うんですが、そんなのいちいち真に受けてね、だってね、ビルからね、明日、明後日まで、何言ってんの、そんなんって僕逮捕されるでしょ。炎上商法。炎上商法って、ええ、でも、炎上商法って何？あ、夕飯、夕飯はまたあの大根の煮物の残りと、あと、豚のロース、ね、食べました。ね、ちょっと脇虫ね。でも電通のあれとね、どうなんでしょうね。あんなんでいちいちね、バカ予告にあれしてね、避難とかしてたら、だって、確かあれでしょ、5日によってね、あれして、僕じゃないですよ。何がトモグイですか。はい、47個目失礼します。手羽元も全部食ったの？手羽元は、いや違う。昨日の、あ、いや、手羽元は入ってなかったです。手羽元かなと思ったけど、昨日の段階であれ入ってなかったの。あとなんかガンモとかなんかそっち系の、練り物が入ってました。
なんで予告流すんですかね、彼女は、いないです。まあ、これあんま関係ないと思うんですよね。威力業務妨害で賠償金請求するわ、予定予算退勤取られるから気をつけて。僕じゃないから大丈夫。電話はいたずらしてないよ。手が短くて聞いたことないから。どんだけ短いの。エッチ。ねえ。美味しそうだね。ロースビット。これも何回も見たでしょ。ロースビットなんですか、それ。ロースビットって何？ねえ、今日でも中学生だから多分エッチなしですよ。わこ、晩ご飯は豚野菜炒めでした。いいですね。はい、レバサシさん、僕も豚のロースと、あとね、昨日の大根の煮物でした、今日は。ちゃんと、まあ今のところお腹下ってないから、まあ昨日せいろが飲んだから、それで大丈夫だと思うんですがね。何がリッチですか？どうなんかな、これ。豚以外今日通行ないね。何言ってんの舞台が今日、いや別に一緒にね、合わせようとしてるわけじゃないから。どうなんかな、多分ね、昨日。ここにイスラム教徒いたらアンチになりそう。掃除してたらね、たまたま出会ったんですよね。あれがきっかけなんじゃないかと思うんですが、違うのかね。はい、ザテドラフさんいらっしゃいませ、こんばんは。ドンデブーリンさん、ワコ。ブーリン、何ですか、それ。エッチシーンではないですよ、中学生だから。はい、67個目さんいらっしゃいませ、こんばんは。からし、何に？大根？僕つけないですよ。僕、黒人じゃないから。てか、僕、人じゃないから、豚だから。豚にからしなんかつけないです。豚は、塩胡椒でね。あとちょっと醤油かけて。合理的に説明してください。合理的にって法的にアウトだからに決まってるでしょ。てか、ニコ動的にもアウトでしょ。ねえ。未成年はみんなアウトじゃない？だから、どうなんですかね、ちゃんとこれ中学生で表記あんのかね、わからんけど。帝王まとみはセーフですよね。まあ僕的にはリアルの人間の場合ですよね。これはゲームですよ。でもゲームでもダメなんでしょ今。ゲームでもね、そういうのにね、エロはアウトなんでしょ。この辺もいいよね。中学生なんて余裕でやれるだろう。むしろちょろいだろ。余裕。やれないですよ。あ、親公認ならね。エッチな帝王様こんばんは。はい。エッチですよ。いけませんか。はい、80個目さんいらっしゃいませ。こんばんは。帝王にとっては生きにくい世の中になったのね。何言ってんですか。元から生きにくい世の中ですよ。むしろいいですね。そう。何がいいか知らないけど。今みんな女子小学生でもパパ活よ金よ。パパ活そんな知らないですけど。僕の場合だから金がないからそんな金ね、出せないんですよ。今日も小学生捕まえたの？何を言ってんの？でもオナニーは30秒ですぐ行くのに、行きにくいなんて。何がですか？ 30 秒なんて無理でしょ。どうやってあれすんの？ゲームなんだからエッチくらいいいじゃないか。でもダメね、ダメなんでしょ。僕に言わずにね、だからそういうの。金ないから刃物だよね。刃物って何言ってんですか？そんなの本当にアウトでしょ。給付金で色するんでしょ、させて。何を言ってんの。給付金はパソコンの軍資金にね、貯めときますよ。尻の穴ならセーフなんじゃねえ。知らねえ、ダメでしょ。最近低年齢の妊娠が増えてるらしいですね。マジですか、コロナのあれでってことね、自宅にこもるからやることねえからって。そういうことやるって。刃物だけでなく防弾も使ってるよね。何言ってんですか。パソコンと女子小学生パパ活どっちが重要なんですか。そりゃパソコンでしょ。早く一緒のフロアで働きたい。まだまだこれから。これどうでしょう、ね、とりあえず、やる気あるように。まあ、この辺は特に影響ないと思うんですよね。違うよ、金がないからパパ活して妊娠する相談増えてるわよ。そういうことなの？何中学生同士でとかそういうことじゃないってことなの？パパ活ってな。でもそういうのってちゃんと否認するんじゃないの？知らないけど。ねえ、知らないけど。相手が普通の相手なら責任取らせる。普通に
学校休みで暇だったからでしょ。ねえ、だから何それでパパ活したの？ビルの異常家よ、ね、性教育がおろそかになってるんですね。そうなんですかね。いやでもそんなことぐらい分かってやってにはやると思うんですがね。言ってガキを洗えば大丈夫だと思ってるからね。そうなの、知らないけど、パパ活でゴム破って色して妊娠あるわよ。本当にゴム破ってって、なんでそんな簡単に破れたらゴムの意味ないんじゃないの、知らんけど。ショーで5万円とか言われたらやる気がする。そうダメでしょ、5万ですよ。のままかす、5万あれば何切るね。安いゲーム、1000円のゲームだったら50本も買えんですよ。50本ゲームやるのにね、何時間ね、時間潰せると思ってんのね。5万円でそんなことやったって、せいぜいね、30分とか1時間ぐらいがせいぜい席の山でしょ。うるさい。ねえ、うるさいじゃん。うるさいって。そんなこともったいないって思わないですか？ねえ、ゲーム50本買った方が安上がりでしょ。え？いいじゃないですか。暇つぶしにはなりますよ。黙れデブ。黙れデブって悪くて何がですか、もう。何ですかね、うちのメスぞ。ねえ、僕、なんでそこまで言われなきゃいけないの。ゲーム好きの人もいれば、ゲーム好きの人もいる、ギャンブル好きの人もおる。ゲームしかやることないのか。そうです。ゲームしかやることないから、ゲーム、ね、暇だからゲーム配信やってんですよ。そうですよ。それ以外やることないでしょ。ちょっと待って、あれセーブしたっけ？セーブして、多分ね、バイトのあれがあれするまでは。帝王欲しいゲームあんまりないって言ってたじゃないですか。そりゃ最近のはないじゃないけど、いやね、やりたいゲームね、いっぱいありますよ。ここでジョギングなんてどうですか？ね、死ぬ。エッチ。何がエッチなの？この辺まではいいのかな。給付金パパ活エロ妊娠が来ていませんよ。何言ってんですか。パパ活はともかく妊娠はやっちゃダメでしょ。やった女ばかり。まだでも4人ですからね。まだ半分も超えてないですけど。で、いないから。外で下半身裸でジョギングなんて開放的じゃないですか？何言ってんの？なや、なんで裸でしかも下半身の方。それこそね、公然わいせつでアウトでしょ。で、どうしよう、何あれ。帝王なら脂肪で大事なところ見えないから大丈夫だよ。何言ってんの、今のうちに体力、体調取っておきた方がいいかね。多分バイトでね、店前の掃除始めてからね、多分あれあったね、会うようになったと思うんですが、でどうしよう、大丈夫、なんとか頑張っての。確かね、この間掃除やったんですよね。そしたら、あったから、掃除でいいのかな、多分あのこと。どうなんでしょうね。まあ、ちょっとこれでやってみましょう。はい、ご苦労様、打ち合わせはこれでおしまいです。お先の人にお疲れ様。エッチシーンまだ？今日エッチシーン、エッチシーンないでしょ。全オフでダメでしょ。掃除そっちの送る言葉の方、送る言葉って、ちょっと待って、とりあえず、休憩、は
は？うん、いやだって。今月。うん。掃除ですか？上の住民はいつ掃除しますか？掃除、そっちの掃除はやっちゃダメな掃除だからね、本当に。どうすりゃ、ねえ、後腐れなく掃除できるのか。帝王さん、本当はパパ活毎日やっとるって真実なのですか？そんな金があるわけないでしょ。ねえ、本当に。そんな金あんだったらもっとね、配信環境充実させたりね、欲しいね、ゲームハードね。Wii U とか PSP とかね、そっち方面買えますよ。あー、どうしようかな、ジョギングで行くか。この日何日に会ったっけ？何言ってんの？あ、買う方じゃないでしょ？はい？売る方でしょ？何言ってんの？それはドラクエ10。もうできないしね。何日でしたっけ？初日？違うかな、どっかであったんですよ、ね。帝王はパパ活で売る方はやってるんですか？なんで売る方って、パパ活で売る方ってどういうことですか？ドラゴンクエスト10で毎月20万稼いでたのに残念ですね。そんなに稼げるわけないでしょ。1ヶ月1万ぐらいが関の山ですよ。帰る。どっかであったんですけどね。これはお酒のお誘い。あー、すいません、今日は勘弁。案外少ないじゃないか。だからね、だから働けないね、仕事できない僕だからね、まあ小遣い稼ぎぐらいのね、あれでやってたのにね、バンされちゃったから。なんで仕事できないの？ね、雇ってくれないから。雇ってくれてもね。何したの？ね、何もしてないですよ。無職だから、職歴がほぼないから、そんなおっさんね、もう雇ってくんないんですよ。バン、どうしようかな、勉強しとこうか。トンコ出しながら面接したの？何言ってんの、そんな変態いるわけないでしょ。選ぶからでしょ、原発の後処理掃除とかならいっぱいジグあるじゃないですか。嫌ですよ、そんな。原発まで嫌ですよ。30分で5万とかどうですか？どういうこと、30分も。どこかね、どっかで出てきたんですけど、この日じゃない？あ、これだ。これか。帝王ってアムのゲームはやらないの？え？僕？チームのゲーム？吉野城で襲う。だって私もバイトしたいわよ。何言ってんの？この間のね、神楽はあれ、チームでやったやつですよ。全くやってないってわけじゃないですけど。仕事ない人、結婚できない人は襟好みするからだって偉い人たちが言ってた。襟好みっていうかもあれね。シティーズ買ったんだからやりなさいよ。やれたらやりたいんですがね。ね、ただ体力ないですからね、体力はじゃねえ、そりゃ多少の重労働でもやれたらいいんですけど、ただそういう重労働系に限ってね、短時間ないんですよね。
ねえ、収録で8時間働けとか、そんなもん死ぬっつうの、体壊れるっつうの。オリキャラ来たわ、コツ。うん、はい、精霊祭にしまってもらう。何でそんなにごかへん。ねえ、なんだって、体力なんかつかないっすよ、もう年だし。ねえ、中学生くらいの女の子かな。そう。8時間重労働って結構ね、ハードですよ、でも言って。うん、ピアキャロって言って、やっぱり人気あるな。改めて実感。うん、で、これか、これ中学生か。ん？あの女の子も店内を眺めてるみたいだ。さっきの二人連れのお客さんみたいに制服に憧れてるのかな？ん？まさかあの子は、ちょっと声をかけてみる。どうしよう、まさかあの子何、うん、これでいいのかな。デスク作業だけど22時間とかでやってた時あったで。それはまあ大変ですね。在宅でデラックスとかないの？あの、お客様、どうかされないの？軸には見えんな、18やな。違うもん。え？トマミ、制服を着てみたいとか、そんなこと全然思ってないもん。思ってるじゃん。匂いかご？どうやって嗅ぐの？はい、157個目再開しますが、まあ、いなくなっちゃった。目がでかすぎませんか？ちょっと君、いい匂い。一体、どうしちゃったんだろう。多分これが、こっからでしょ。でもこっからどうすりゃいいのかね。かわいいから掃除やってりゃいいのかね。髪食べよう。何言ってんの。何髪を食べるってのは。俺が多分フラグっていうかね、多分出会いのきっかけでしょうけど。声かけたから逃げたの。なんですよ、わかんない。ダメなんかね。今の選択肢が失敗。お疲れ。ただこの後どうすりゃいいんですかね。お店で外で掃除してりゃまた来るのかな。手を鬼声かけられて逃げるとか失礼なやつだな。声かけたら逃げられるってリアル手をみたいだね。僕なんかそんな声かけたりしないから。両親から逃げられたんじゃない。両親ってまだバイトね、始まったばかりであげられないですから。はい、165号目さんいらっしゃいますよ、こんばんは。で、まあ、日曜日だからか。帝王がいきなり声かけるから岩倉朋美逃げちゃいましたよ。何言ってんですか。逃げようとしたら首輪つけて公衆便所に連れ込めばいいじゃん。何言ってんの。どうでしょうね。このタイミングでどっか移動すれば会えたりしないかね。一応全部ちょっとやってみましょうか。ピアキャロは？でもこれ多分このタイミングだとピアキャロだと日の森の方になっちゃうでしょうからね。かっこよかったのは最初だけで、あとは全部空気やん。どうするんですか。もう見せ場ありませんよ、シンジに。ねえ、多分これだと日の森ルートでしょ。持ってませんよ。なんで？何がえって。信じルート最後に言わって。だから、信じルートなんてありませんよ。何をいりませんよ。送られたって困りますよ。ねえ、あらぬ誤解受けますよ。親がそんなね、うがいにボーガン取るで、お前それどうしたんだとかね、問いただされたらどうすんの。ねえ。どうしよう。わらわら。一通り見ていくか。ねえ。ダブル。わらじゃないでしょう。シャレにならないでしょ、逆に。これどうでしょうね。とりあえず全部試してみる。親がちぎれしそう、わら。ねえ。なんもない。掃除に使うんだよって言えばなったりするよ。何の掃除にって言われますよ。ねえ、警察に通報されるかもですよ。あ、はい。もっこりはできないんじゃない。何言ってんの。どうでしょう。こっから刑のゲーセンとか関係あるのかな。何言ってんですか。これでゲームセンター。ねえ、そうなっちゃうでしょ。でもこれゲーセンはゲーセンか。ないですね。
どっか出会いあればいいのにね。ないのかな。その傍観で親の給付金を手に入れられるよ。何言ってんの。ゲーセン公園は UFO キャッチャーやればいいよ。え、そうなの。 UFO キャッチャー、これダメでしょ。 UFO キャッチャーなの。ありがとうございます。ねえ、じゃあゲーセン行って UFO キャッチャー、キャッチャーにお金をつぎ込もう。とりあえず500円を入れて、こうやって苦手なんだよな。今まで人形取れた試しがない。でも今日こそは必ず取るぞ。お、取れた。たまらんのぬいぐるみを手に入れた。まあこんなもんだな。満足満足。さあそうそう、寮へ帰ろうか。何も起きなくない？187個目さんいらっしゃいませ、こんばんは。188個目さんいらっしゃいませ、こんばんは。夕飯はご飯と大根の煮物とあと豚のロースでした。何も起きないよ。それとも何？このアイテムがなんか関係するってこと？まだ起きないのか。起きない？違うの？どうしよう。まだ起きない。どうしよう。ゲーセンなの？どうしよう、一応他も見とく？ちょっと。どっかで、じゃあ、ゲーセンで何、ね、?UFO キャッチャーすれば？何が、ね、セレブですか？遊園地無理でしょう。プールもダメでしょ。住宅街？なんかある？ない。ダメですね。何すりゃいいの？出会えるかなって思ったけど。この日はダメ？何やっときゃいいのかな？じゃあ、ステータス上げといた方がいいのかね。勉強でもしとく？で、休憩の。どうなんかな、外は関係ないのかね、こういうとこ。出かけても。店で待ってれば、あれかね。ジョギングでもしよう。これで掃除してりゃ来んのかな、また。会えたらいいけど。あら。リアルでもジョギングと家庭用さに痩せちゃう。大丈夫です。リアルでジョギングなんて。ウォーキングですら苦しいっつうのに。来ないかね。何もない。あ、なんかあった。これか。あ、違う、これ司だ。なんだ、びっくりした。脇エッチ。皆さんそんなに脇反応するけど、脇っていい？そんなに可愛いけどデムパなんだよね。そう。だから、アンケートで選ばれないですかね。やっぱ皆さんもアホな子は嫌いなんですかね。はい。そう。どんな、まあ確かに今攻略対象じゃないけど、なんて言われ、これ不評になるじゃん、知らないですよ。何なの？そう。本当大変ですね。これで本当にいいの？これな、大丈夫？これどうなんの？本当に？ジュンは1日で終わりました。
ああ、なんかすごい悲しい顔してる。別に悪い意味で言ったわけじゃ。あ、もういい。おやすみ。ああ、機嫌、ね、ほら、そこなった。どうすんの、これ、負傷になっちゃない？ああ、つかさちゃん。これ大丈夫？負傷にならない？また犬でいいじゃん。悲しいな。ほら、負傷立ったらダメでしょ。あ、あららなあ。わらわら。これ攻略にも響くでしょ。ほら、時間の無駄じゃん。どうしようね。それともさっき言ってたやり直しますよ。肉は不動1じゃ落ちないの。そうなの？さっき言ってたゲーセンもう一回行ってみる？関係ある？犬を連れ込んでしゃぶらせよう。何言ってんの？正論したのに不動とかひどいわ。そういうもんですよ。世の中、正論言ってもね、傷つく、ね、相手が傷つくこともありますからね。嘘も方便って言いますからね。これで何？手に入れて、なんかあれなのかね。今度なら違う、別のだ。覇王丸。覇王丸ならぬ、覇王丸なんだ。僕、スマートじゃないですよ、デブですよ。人形関係あるの？しかもイケメン。誰が？昨日の格ゲーのキャラやん。そうですね。和光スンクからよく訴えられなかった。さあ、しんね。はーい、ひずみすさんいらっしゃいませ、こんばんは。はい、ピアチョル今。オリジナルの、サタン版オリジナルの、相沢智美ってキャラ、狙ってますが。この日来ない？で、伝言版にクシーズって書き込もう。何を依頼するの、シティハンターに。てか、そんなピアキャの伝言版なんて確認してるんですかね、いちいち。掃除してくれるよ。掃除誰を。どうしようかな。いいのかな、まだ会わないうちは。勉強でもしてよ。会えないかね。と、水道の蛇口をひねり、不意にホースを掲げた時のことだった。報酬はもっこりで。また？キャ？え？うわわわわわわ。誰？さっきの子？ともみちゃん？けいちゃん、晩飯、うちはあ、すごい。エロい。エロい。エロい。はい、分身さんいらっしゃいませ、こんばんは。僕は昨日の大根の煮物と豚のロースでした。ね、エッチ。エッチ。ねえ、でも全然。ねえ、大事なとこは見えてないから大丈夫。エッチン、エッチン、エッチン。何が連れかろうですか。ん、エッチン。だ、むくむく、大丈夫かいって。わー、びしょ濡れ。エッチン、何、エッチじゃないでしょう。濡れちゃっただけでしょう。はい、ゲストさん500ポイント交換られてます。何を抜けるんですか。はい、235個目さんもいらっしゃいます。どうも、こんばんです。もう何言ってんの。うわー、びしょ濡れ。エッチン、エッチン、エッチン、エッチン。もっと前見せて。しないですよ。大変だ、とにかく濡れた服をどうにかしなきゃ。無反応ですね。どうしたの？君、ねえ、ちょっと聞こえてる？早くお絵描きさせて。どこがびしょ濡れなんですか？くす？あ、泣くんだ。びしょ濡れになるほど水まくっておかしくない？ねえ、カルピスおかしいですよね。何言ってんの？あ、言ってらっしゃい。おまんこ大洪水。何言ってんの？はい、ゲストさん300分でありがとうございます。手をあろうに何言ってんの？ああ、
な明かした。何、中学生なのにこんなことでいちいち泣くなった話じゃないんですか。あー、どうしよう。帝王悪いんだ。ね、小学生ならまだしもね。本当は小学生じゃない。はあ、つこめでーすって。はい、251コメさんいらっしゃいませ、こんばんはでさえ。セガサタンのピッチャー。いや、中二だってちょっとね、泣くのはどうなんでしょうね。ま、参っちゃったな。通報される前に部屋に連れ込んで軟禁だ。青井さん、すいません。俺がこの子に水を。もうそんなことはいいから、早くこの子を着替えさせてあげなくちゃ。ペロペロしたい。名言。ロリにとって中学生は熟女、太ももペロペロ、うん、泣いて許されるのは小学校低学年まで。なんとか葵さんの危険のおかげで助かったよ。休憩時間ってことで少し気が緩んでたかもな。着替えが終わったら謝らなくちゃ。あ、葵さん。はい、お待たせ。着替えが終わったわよ。着替えって言ったって着替えなんかあるの？仕事があるからもう行かなくちゃいけないけど、後の面倒はお願いするわよ。は、はい、どうもすみませんでした。それじゃお願いね。ん、何、制服に着替え、あ、本当だ。さっきは悪かった ね。本当にごめんなさい。何でですか。来てた。ありがとう。いや、ありがとうってこっちが謝んなきゃいけないあれだっていうのに。え？ありがとう？そんな、俺を言われる筋合いなんかないと思うんだけど。よくこの子のサイズの制服があったな。そうです、ね。そこはありがとうじゃないよね。まあ、はい、ふんこさんいらっしゃいませ。まあでもね、まあ、みなちゃんいるからね、そういうお子様体験の子も。え、中学生だから無理でしょ。手をじらさないで早く野々村やってよ。やりませんよ。感謝って、でも、こっちの府中で着てる服を濡らしちゃったな。申し訳なかったね。休憩ってことで少し気が緩んでたかもしれない。本当にごめんね。後でその制服ください。何言ってんの？泣いてたのに？店長は中学生を雇うつもりだった。ね、雇えないでしょ？はは、あ、自己紹介がまだだね。俺、底辺の王様って言うんだ。よかったら、君の名前を教えてくれるかい？この放送で久しぶりに抜きました。何言ってんの？今だ、髪の毛食べる。なんで髪の毛食べるって発想がおかしいでしょ。うん、ともみちゃんだね。こっちこそ、よろしく。自分の店で家族経営なら小学生でも働いとるぞ。自分の店ならね、そりゃ、労働契約してないでしょうからね。さっき制服って言ってたけど、以前店内を眺めてたでしょ？うん、制服を眺めて。つまりこの子店長の娘かも。店長まだこの時点では結婚してないでしょ。ちょっと、もうちょいお世話でよ。ちょっと、やっぱり、じゃあともみちゃんも制服に憧れてる口なんだ。隠し子かやるな、店長。何言ってんの？偉大なるドスケベのお子さんは、何ですか、ドスケベのって。何がですか、この子です。はい、ロードさんいらっしゃいませ、こんばんは。はい、275名様いらっしゃいませ、こんばんは。何言ってんの？そりゃそうかもしれない。そういう設定なの、本当に。はは、なんか、照れちゃうな。あ、でも制服が消えたのはいいけど、濡れた服はどうしよう。お兄ちゃんって呼んでほしいな。乾くまでしばらく時間がかかりそうだし。あ、そうだね。ねえ、これからお兄ちゃんはもう帰って。ロリの婚じゃねえか。違いますよ。これは、昨日のアンケートで選ばれたヒロインですよ。ねえ、つまりこの子攻略してるってことは皆様がロリコンだからってことですよ。濡れた服はこちらで処分しておきましょう。何言ってんの？帰らないよ。6時まで休憩して9時まで店の前の掃除だよ。それじゃあ、お
お洋服が乾くまでともみお掃除のお手伝いするね。いいでしょ。そうだな。どうなんでしょうね。どうなんでしょう。手伝ってもらってもバイト代にはそれじゃ家父もどうしようね。この子あかん、エロい。エロい、お願いしようか。これでいいのかね。いいのかね。何言ってんですか。その休憩じゃないでしょう。いいのかな。そうする。大丈夫かな。後で怒られない。それじゃあお店の人に伝えてくるよ。服が乾くまで一緒にいますからって。何が乾くまでですか。何って濡れた服でしょ。なんかこうしてると本当にキャロットで働いてるみたい。お礼は帝王の体で払うよ。姿を見たらみんなびっくりするだろうな。トモミちゃん、よほど制服に憧れてるんだね。本当に嬉しそうだよ。知らないです。何がトモミちゃんって何でなんすか。データ集落ちはは。それじゃあそろそろ始めようか。3時間外で掃除ってどんだけ汚いんだ。どうでしょう。だ、人通りの多いとこだったらすぐ散らかるんじゃないの、汚れて。知らんけど。いたいた。お待たせ。洋服乾いたわよ。あ、どうもありがとうございます。いいのよ、お礼なんて。うちの従業員が迷惑かけちゃったんだから。本当ごめんなさいね。3時間8時間かけすぎて笑わない。でも1日8時間掃除なんですが、このバイト。そう言ってもらうと助かるわ。それじゃあ更衣室行きましょうか。わかった。これバイト代の代わりに制服払うんでしょ。そうなの。わからん。ダメでしょう。掃除の手伝い、ありがとうね。どういたしまして。ははともみちゃん、元気で本当に明るいな。あ、ともみちゃん、もう着替え終わったんだね。うん、ともみも行くね。少し遅くなっちゃったから、急いで帰らなくちゃいけないの。そうだ、また今度お店に遊びに来てもいい？ともみちゃん一番すこ。はは、もちろんだよ。いつでもおいたよ。あ、にゃんごじ、95おむさむれしますこんばんは。できんの。あの制服とかくっそ高いから、こういうエロい点の制服も高いかもしれん。めっちゃ可愛いやん。ともみちゃんか、また会えると嬉しいな。送って住所を特定しようぜ。どう、何言ってんの。優しさが2つも上がった。根性も上がった。体力も上がった。帝王の人を娘。今日も一日が終わりだ。さてと、一押しじゃないですよ。アンケートで選ばれたからでしょ。皆さんの好意ですね。何言ってんの。これどうなんでしょう。これまた何人、どうなんですかね。遊びに来てくれるのかね、こうやってれば。帝王の一押し刺さないでしょ。何言ってんの。帝王の推しキャラは信じでしょ。なんでですか。押せないでしょ。まあここまでは多分大丈夫でしょうね。だってこれかメガネのどっちかやん。これかめ、それはだってでもね、 50% ないけどね、同じ得票率でしたからね。どうしよう。新人1回しか活躍してないやん。もっと活躍させてあげて。もう出番ないでしょ多分。どうしようかな。助言に休憩。これでまたお店来てくれるのかね。こうすりゃクリアまで行ける。マジかよ、あいつ一発屋か。一発屋のっていうのはよくわからんけど。お兄さん、遊びに来たよ。お、来た来た。ともみちゃん、ちょうどよかった。これから休憩するところだったんだよ。あのね、今日はお兄さんにペロペロ質問があってきたの。質問を甘えられて。質問？一体何だろう。本当にこの子と付き合うの？犯罪だよ。付き合うか知らないけど、付き合うだけだったら別にいいでしょ。新しいバイトを雇うとか、と
もうこいつメスの顔じゃねえか。ああ、ひょっとしてともみちゃん。やだ、違うもん。ともみ、パソコン版にはこの子とのエチが。いや、パソコン版この子いないから。もん。ははは、別に恥ずかしがることはないよ。付き合わないでもエロするんでしょ、さして。何でも。トモミちゃんだったらきっと採用されると思うよ。中学生バイトいいのかね。中学生でも雇ってくれんのかね。でも嬉しいな。ねえ、あそこにいるのトモミちゃんじゃない？え、トモミ？あそこにはロリワクミナちゃんしかいないの？ノリコちゃん。ノリコちゃんエキサー知らない。どうなんでしょう。ん？この二人？ブラックやから18と偽って8たらかせるの？何言ってんの？知らない。この子は危険だ、かなり。この子は危険？うん、元気だった？ほんと、久しぶりよね。夏休みに入られなきゃいいんですよ。右の子ちょうだい。そんなこと言われても。ゆきちゃん落として。忙しいのは知ってるけど、たまには連絡くらいしたら。3人まとめて切ってまおう。それともバイトはやめちゃったんだっけ？やめた？中学生なのに。もうバイトしてたの。ねえ、ちょっと黙ってないで何とか言ったらどうなの？何なのこの左の昭和の女は。ゆきちゃん、中学生で働けるのか。ねえ、まあ、家庭の事情とかあればね、そりゃ学校は認めてくれるのかな？じゃないの？家が超貧乏とかの設定を作れば雇ってくれるんじゃない？状況の違いがありそうですね。そう。帝王様は複数プレイも好きなの？何言ってんの？中学でも新聞配達くらいできるし。できるできないじゃなくて雇ってくれるかどうかでしょ？なんだか険悪そうな雰囲気だったね。貧乏なのに帝王様は恥知らかなくていいとかリッチマン、エッチなバイトならいつでもオッケーですよ。本当はね、二人とも仲のいい友達なんだよ。本当かな。原因は知らないけど、それだったら早く仲直りした方がいいよ。ん、パパ活でしょ、儲かるんでしょ、さして。トモミはあんまり気にしてないの。いつものことだから。いつものこと？まあ、ともみちゃんがそう言うんだったら。ところで、さっきゆきって子が言ってたね。ともみちゃん、バイトしてたんだ。え？うん、でも、もうやめちゃった。やめた？何をやってたの？よかったら教えてくれる？それは…それは？何？言えないバイト？あんまり言いたくないの。え？何？マジで？そんな、そっち系のバイト？マジ？それっきりともみちゃんは黙り込んでしまった。あまり触れてほしくないことを聞いちゃったみたいだな。ごめんね、つまらない質問しちゃって。やっぱりパパ活。ねえ。気になるじゃねえか。それよりもね、お兄さんって休憩時間は何時までなの？よかったら。お店の話。これは何かありますね。何でしょうね。特に制服。帝王この子には手出すなよ。はは、いいよ。でもあんまり詳しくないから期待しないでね。これはエロゲーなんだから察してやれよ。そう。みんなやっとるわよ、コロナの不景気で。このメーカーそんなに重い話ないでしょ。それじゃあ、トモミなんかじゃ採用されないかもしれないな。はは、平気で、トモミちゃんだったら大丈夫。あ、なんだったら店長さんに聞いておこうか。面接受けたい人がいますって。うん、いいの今は。もう少し時間が経ってからじゃないと。時間？あ、もう休憩終わりじゃないの？トモミ、もう行かなくちゃ。え？もうそんな時間なんだ。早いな。帝王氏、一池の小学校疑惑財布上のお知らせ。どういうことですか？このメーカー派帝王さんが好きなエルフじゃないんですか？エルフじゃないですよ。ね、トモミの制服姿って、お兄さんの目から見て、どうだったかな？ねえ、そんなもんね。やっぱり、似合っ
嘘つけ、似合ってるって思ってるくせにね。ともみちゃんの制服姿か。想像に任せると全然、ねえ、これしかないでしょ、もう。こういう答えを欲しくて聞いてんでしょ。なんでこんなにいちいちエッチいいんですか。さあ、エッチ。ニヤニヤが止まりませんね、わら。さようなら。ねえ。たっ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 た。はは、ともみちゃんって、ういういしいな。わかりやすい選択肢。ねえ。さあ、9時までもう一回。帝王のウキウキで嬉しい。うん、何言ってんの。どこに帰って。こんな感じでずっとあれしてるのはいいのかな。何ですか。ただこれだとウェイターね、できないから、用紙が上がんないけど。問題ないのかね。私たち犯罪者なんですね。そうですね。A ちゃん神奈川で給付金の封筒盗難が相次いでるらしいですよ、うん、自首しませんか。なんでですか。なるほど、ね、はい、尿道の森さんいらっしゃいませ、こんばんは。神奈川県警この枠です。何言ってんの。この枠、まあ確かにこの枠かもしれませんが。ねえ、皆さん、ダメですよ。リアルで手出したら。で。帝王さん封筒だけ盗んでどうするんですか。何言ってんの。ごめんなさい。ただの嫌がらせでしょ、多分そういうのね。給付金ね、もらえないようにって。しょうもないことして。どうなんかな。とりあえずステータス上げときゃいいのかな。中学生くらい余裕でやれるでしょ。どういうこと知らないですよ。さらっと怖いこと言わないで。口座すり替えてるんじゃない。もう無理でしょ、だってそんなんだったらね、封筒ね、大層福祉ユアエチエチです。盗んだやつがどっかに捨ててあったんでしょ。ねえ、その盗んだ夫婦とボロねえ。うち小学生でもパパ活で余裕や金ない頃なのでみんなパパ活、うん、知らないですよ。なんでそんなにパパ活って横行してるの。皆さんもやってんのパパ活。犯罪未成年だったら犯罪ですよ、うん、孫うことなき。今日は来るかな。封筒だけあっても給付金もらえないでしょ。いやだから、でもそうやって分かったんだからね、それは再申請するでしょ。ねえ、また送ってくれるでしょ、自治体から。私たちパパ活のためにレトロ知識ここでつけてる軸はよ。なんでパパ活そんなわからん。こんなマジですか。すごい、何羨ましい、何恋愛でってこと。お金払って危ないですよ。許さない。ねえ。今本音が出ましたね。帝王なんて本当は10未満としたんでしょ。年齢に関係なく売春に対犯罪だからな。4ね、やっぱり掃除の方がいいのかな。パパ活が配信はよ、粛清入れましょう。恋愛ならまあね、セーフでいいんじゃない。羨ましい畜生。粛清お願いします。いや、ダメでしょ。配信的にはリアル的には NG じゃないからね。何言ってんの。何言ってんの。これどうしようね。まあいいか。何を言ってるの。それはただの嫉妬でしかないでしょ。犯罪者を歓迎する配信なんですか。犯罪ではないんじゃない。まあ一応ね、恋愛の上で同意の上だったらね、うん、あ、これか。旅行はね、行かなくていいでしょう、うん、休憩、うん、帝王さんが現役の頃はパパ活でも16は合法やったみたいよ。大昔はすごい時代。そうな、16合法なの。すごい時代ですね。資料の盆踊りが始まりますか。知らない。何ですか、資料の盆踊りって。
どうなんかね、外とか。帝王様はそういう時代でしたね。いないですかね。暗黒盆踊り。ゲーセンつったっけ、さっき。ゲーセンで会える？ん？あ、誰かいる？え、いる？え？あ、違う。違う。こっちじゃないぞ。これはするし。暗黒太極拳。あんエッチ。浮気？うん。いや、違いますよ。誰かなんかここに、ゲーセンでなんかぬいぐるみあれすればね、さっき誰かリスナーさん、ともみとなんか会えるみたいなこと言ってたから。え、今だって攻略対象じゃないでしょう。その持ち方では昇竜拳コマンドが入りにくい。来た来た。はぁ、ともみちゃんだったね。恋人なんて言うから誰かと思ったよ。ごめんなさい。怒っちゃった？はは、そんなことないよ。来てくれて嬉しいよ、ともみちゃん。ありがとう、お兄さん。今日はね、ペロペロ。掃除のお手伝いをしようと思ってきたの。そしたら、マネージャーさんしかいなくて。今日はお掃除じゃないの？こいつはちょろいな。そう。アーケードで昇竜拳出せたことないよ。そう。アーケード僕やったことないですからね。家庭用だったらそれは昇竜拳出せるんですけど。何言ってんの？ごめんね。今日明日は掃除じゃないんだ。倉庫整理なんだけど、さすがに手伝ってもらうわけにはいかないな。でも、その気持ちだけで嬉しいよ。ありがとう。優しいんだね。家庭用なら出せるじゃん。ね、そう、なんでそんなアーケードって難しいの？アーケードってそんなに難しいですかね。やったことないから何とも言えないんですが。それに、優しいだなんて。それじゃ、ともみ、邪魔して悪いから、もう帰らなくちゃ。あのスティック苦手。ともみ。どうなんでしょうね。なんでこう手半帰るの？帝王プレスの、ともみちゃんちょっと待って、それじゃ待って、何だよ。って言ってたんだからやってよ。誰がですか、そんなこと言ってませんよ。ちょっと待って、呼び止めんのかね。あ、待って、ともみちゃん。急ぎの用事でもあるの？逃がすな。家庭用の方が出しにくい。アーケードの方が出しやすいわ、昇竜拳。どうでしょう。そう、そうかね。まあ、慣れの問題じゃないですか。184でもコテハンつけられたよね。つけられますよ。ちゃんと、ともみってなってますよ。それだったら平気だよ。今、休憩時間なんだ。大したもてなしはできないけど、せっかく来てくれたんだから。もうしばらく話をしよう。ね。もう少し一緒にいる。ちょろ。ともみちゃん本人。紅茶の用意ができたわよ。お、空気読んでますね。前入れて波動拳コマンドと教わった。そうそう。前入れてから波動拳でね、ちょうど昇竜拳のあれだね。帝王お兄ちゃんペロペロ。そうするとね、確かに出しやすいですよね。事務所でお話ししたらどうかしら。あ、すいません、気を使ってもらっちゃって。来たの、ともみ。私は嫌い。ペロペロ裏山。昨日のユーロドルが昇竜拳のように急上昇してたよ。はい、そうなの、知らない。Z の文字を書くようにレバー操作で。投資はやってないから知らない。Z の文字を。Z の文字は、メガネかなりのやり手。まあ、やり方あれでしょうけど。なんで格ゲーの話してんの？さっきのあれだから。昇竜拳の後はナイアガラ。ナイアガラ？ともみ？何言ってんの？練習するしかないか。ねえ、どうしたの？なんで、なんかやる気か。昇竜拳は滝のとこで修行するにゃぞ。何が5億ですか。なんだかキャロットへ面接に来たみたい。あ、そういえば、ウェイトレスのバイトをしたいんだったね。そう、給金で何？あーけど、どうなんだからほら。よく知らんけど、そういうなんか、家庭用のゲームでほら、アーケードのなんかコントローラーとか売ってんじゃないの？それで買って練習すればいいんじゃないの？ダメなの？知らんけど。ちょうどいい機会だから、りょうこさんに話をしてみたらどう？サガットの胸の傷は昇竜拳でつけられた傷やね。確かそんな話ありましたね。でも、ともみ、
じゃ絶対に採用されない。帝王様天才かよ。天才の強化パーツ全部取ってライトは稼ぎ教えてもらうんだよ。それ6万 X ですね、うん、あーつか、あー X2 か、うん、どうしてなの、家庭の事情とか。ううん、それは問題ないと思う。ともみね、ツインテール引っ張っていい、うん、中学生なの、うん、え中学生って何？中学生ってバレてなかったの？いいよ。え、そうだったの？やっぱり14歳の中学生は採用されないよね。じゃあでもね、バイトは雇ってもらってたんじゃないの？14。うん、一応高校生以上ってことになってるから。あー、でも以前バイトしてるって。本当はバイトなんか合格に決まってるだろ。でも規定があるんでしょ。6年待てばいいじゃん。1死ならやれる。何言って。そうだったんだ。でも、そんなに気を落とすことはないよ。今は無理でも、あと1年もしたら、ウェイトレスのバイトができるようになるじゃない。もう少しの辛抱だよ。帝王はパーフェクトロリだからアウトやな。ごくり。ブラックならピアキャロとは逃げたりしないよ。バイトさせるよくあるよ。そう。バイトで雇ってやるわ。来年の春になったら、キャロットの面接受ける。辛抱たまらん。そして、かわいい制服っていっぱいウェイトレスするんだ。はは、その息だよ。さすがともみちゃんだ。そう。でもってことは中3ってこと。今帝王の部屋でバイトさせればいいやん。何のバイト。ずいぶん話し込んじゃったね。忙しいのにともみなんかの相手をしてくれてありがとうね。帝王何人目。何これ、攻略キャラ5人目ですよ。うん、またいつでも訪ねてきてよ。歓迎するから。うん、それじゃさようなら。帝王中1までだから守備範囲外だね。何言ってんですか。まさかともみちゃんが中学生とは思わなかったな。うん、そっか、あらかじめ聞いてたから中学生ってな。うん、ここで初めてバレるんだ。あ、ともみちゃんどうしたの、何か忘れ物。何？ともみ、まだ中学生だけど。みなちゃんも見た目小学生だよね。ねえ。マネージャーさんに比べたらまだまだ子供だけど、でもすぐに落ちてるじゃん。ねえ。パパ活ならいくらでもあるよと家庭王様、なかなかひどいですね。でも分かってないですね。男の人はね、大人の女性じゃないよりね、子供のままの方がいい人もいるみたいですからね。ほらね、こういう人が。落ちたメスの顔してるな。ともみちゃん、帝王さん本音が。もちろんね、僕じゃない。ここのリスナーさんの反応を見てるとね、そういう人も多いんでしょうってことを言いたいだけですよ。ロリだからいいだろ。これ、ともみちゃんを子供だなんて思ってないから安心して。自白と捉えて良いですか。何が自白ですか。ありがとう。あなたたちのことを語ってるだけでしょ。帝王様、このゲーム本当好きだよな。もう2年くらいプレイ。2年じゃないでしょ。子供のままの生活。まだ2週間ぐらいでしょ。2週間も経ってない。なんだって。さよならともちゃん。また明日ね。神奈川県警この枠です。正体表したわね。あの正体ですか。ともちゃんが遊びに来てくれると。ついつい時間が経つの忘れちゃうな。ボタン潰れてまでプレイしてる。何言ってんですか。また明日も遊びに。ん？あそこにいるのは、こないだの二人？あの二人、この前、ともみちゃんと口喧嘩していた。チンチンとかひどい。あ、言ってしまった。何言ってんの。一体、何だったんだろう。いじめっこキラー。うん、帰っちゃった。で、セーブして。どうかね、ステータスどうなのかね。25年くらいやってるでしょ。ちょうどよかったわ。お疲れ様でした、りょうこさん。せめてあのいじめっ子をとっちめてあげて株上がるわよ。これか。デザート。とっちめの。大体とっちめの。帝王はいじめられたい。何言ってんの。こんな感じであれしてればフラグ交換度大丈夫なのかな。容姿が全然上がってない。容姿上げた方がいいのかね。
んかな。もう容姿が全然上がってないですからね。同じロリ枠なのに日の森妹の方はなんで人気ないのですか、うん、さあ知らないわかんない。年齢的な問題じゃない。容姿頑張るぞ、うん、容姿ね。容姿だけに容姿。この店は出入り口が1箇所だけど火災起きたらヤバそうだな、うん、どうなんでしょう。あ、すごい。え？わざわざここまで遊びに来るの？あ、トムちゃんだ。おーい、いや、別に。お兄さん、こっちだよ。すごい、ガンガン向こうから来てくれるんだ。ははは、どうしたの、こんなところで。ね、これから出かけようと思ってたところなの。うん。ともみの家って、ここのすぐ近くなんだよ。へぇ、じゃあこれから何、遊びに行けっかね。のでしょ。ましてこんな昔やから違法送用待ったなし、ピアノみたいな布団が前どきになる。じゃあここから会いに行けるのかね。エロい姉ちゃんと二人のとこなんだけど、どの辺、はい、知らないどういうこと。エロい姉ちゃん二人で知らない。コウタさんって FF13 でしょ。僕13はやったことないからわかんないんですよね。へえ、知らなかった。それじゃあお店と業の目と鼻の先なんだね。うん、ほら、ここ、コーポピアって書いてあるでしょ。え、どれどれ。あ、チュウさんは途中で積んじゃった。チュウさんやったことないのか。ないです、うん。一応持ってんですけどね、配信でやるかもって思って。うん、ただまだやる機会がないんです。うちのすぐ近くに、ゲームの中に入って攻略した方が早いな。うん、そう。じゃあやって、うん、やってってだってリクエスト来ないんだもん。うん、バイトだけど店主さんのご好意で住み込みさせてもらってるんだ。ともみちゃんもバイトを始めればって考えてみたら、わざわざ寮に住む必要もないか。店は同級生に出演してるからね。何言ってんの、うん、ずっとリクエストしてたよ。そう。でもね、アンケートでね選ばれないんですから。ともみだったらうちが近くでも寮に住んじゃうかもしれないな。そこまで。だってお店のみんなと毎日一緒にいられるなんて楽しそうだもん。ははは、確かにそれは言えてるね。ズフフって帝王さんの口癖なんですか。違います。帝王を発見、チンポ切断する。なんで切るの。あ、484個目されてます。こんばんは。宴会はちょっと厳しいけど。FF13 はトトリみたいにてインポジット画質でやるんか。何ですか、コンポジットでしょ。なんでって無色だから。だってね、プレス3ね、 HDMI の画質じゃ、配信できないですからね。なんか昔の安っぽいフィギュアみたいな瞳。なんでそんなコンポジット画質ダメなの。知らんけど。帝王今日はママに冷房の使用許可取った。今つけてないですよ。今日はって一日一日許可取りませんよ。ノンショック。なんだか今すぐ。いいの。でも今すぐちょっと悪いけど、これからバイトなんだ、ごめんね。これで遊びに行けるんだ。そうなの。それじゃあ仕方ないね。でもまた今度日を改めてお願いしてもいいかい。ぜひともみちゃんの部屋に遊びに行きたいな。なんで出汁ですか。語るに起きたな。遊びに行って何するんですか。わらわら、おーい。もちろん、絶対に約束する。エアコン利権でもあるのか。手続き複雑なのかな。行きましょう。何を握らせる。することは決まっている、わら。またおっぱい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 するのか。電話番号教えたり。このお兄ちゃん相当やばいですね。トムちゃんの電話番号教えてもらった。これで連絡取れるのか。あ、トムちゃん、ちょっと待って、これでもう上から行けるかな。完全者かよ、帝王処刑だな。いつもトムちゃんが質問してたように、こっちからも一つ質問してもいいかい。おっぱい好きじゃないの。何言ってんの。好きですよ。おっぱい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 。でも、この子エロないんでしょ。帝王それじゃあ、キリリ。どうしよう、やっぱり何でも、どうして俺に攻撃なのかな、どうでしょう。帰宅即犯罪者とか、しかもコメント無視されたっぽいし。初コメじゃないですかって。はい、ホタルイカさんいらっしゃいますか。初コメじゃないですか。ほら見ろ、1、ね、ほら見ろって言ったって。1かね、やっぱり。せめてけ、
ねえ、ちょろ。あ、ごめん。変なこと聞いちゃったね。今の質問忘れて。あははは。意地悪？うん、本当にごめん。それじゃあ、俺もう行くから。またね、ともみちゃん。僕そういうの気にしないですよ。はい、522個目線上げてます、こんばんは。お兄さん待って。え？なんだろう。お兄さんには、その、魔法使いやからな。年齢は気にするくせに。いい年齢はね。いい俺は恥ずかしい話だけど、いないでね。かわいいじゃね。気にしたら負けだね。そうですね。うん。それじゃ、バイト頑張ってね。ともんちゃんは俺と同じなのか。ははなんとなく嬉しいな。あと4年待っとけ。あと4年。まあ、これで気兼ねなく、あとは、会話イベント進めときゃいいでしょう。バンザイ、バンバンザイ、ともみって隠しヒロインなの？隠しかどうか知りませんが、セガサタン版で新しく追加された、ねえ、ヒロインですよ。はい、トドさんいらっしゃいませ、こんばんは。何できないんでしょ。そう。あ、そう。まあ、休日か。これでどうでしょう。デートとかできんのかね。どうかな、これで電話して、あれかね。おっぱい、これを使うとスラッシュの必要がない。そうなの。ともみちゃん、うちにいないのかな、いないの？ガチャ、いないの？そっか。おっぱい、おっぱい。なんでそんな、てか。あ、なに？意が小文字だと引っかからないっつうの？まあいいけど。いないのかね、せっかくのアリなのに。おっぱい。カチャ、お、出た。はい、もしもし、天辺のです。ともみさんはいらっしゃいますか？わしじゃよ。早速ね。おっぱい。うん。ともちゃんは今何してたの？知らないですよ。電話することないから。てか今時ね、スマホ持ってんだからそんな親が出たらそんな心配ないでしょ。はは、またまた。そんなこと言ってると本気にしちゃうよ。僕は持ってないけどね、普通の人は持ってるでしょ。ね、勉強見てもらう。サッカーは中級、バスケは老級、ラグビーは東級、差し詰めて王は金玉か。どんなスポーツですか？ひょっとして、ともちゃん、夏休みの課題が遅れてるの？なんでわかっちゃうの？だって今、勉強見てほしいって。それは見てくれなくてもって。帝王に電話かけるとスマホに勉強は見なくてもいいの？帝王が出てきます。保健体育の勉強を教えてやれ。この時代携帯は普及し始めたくらいかな。ねえ、少なくとも中学生が持ってるような代物じゃないですよね。はは、ともみちゃんって本当に面白いんだね。友達にはよく天の弱だって言われるんだ。保健体育の実技専門ってなんかそんな感じ。ここで学力がついてダメなのか、帝王学力ゼロにしてみて。知らないですよ。わかった。勉強見てあげる。その代わり、今日一日だけだよ。まだボーダフォンあった時代じゃね。ボーダフォンって何でしたっけ？ここから6軒ほど離れたところだったよね。すぐに行くから。あと東京テレメッセージ。東京テレメッセージとかそんな、あったっけ？ガチャ。
ともみちゃんとは会ってまだ間もないけど、なんか仲のいい友達って感じがするな。まあそれは別として中学生の問題がわからなかったらどうしよう。伝言ダイヤル。で、伝言ダイヤルね。めっちゃ頭いい大学の付属だったら答えられないよ。そう。ポケベルですら贅沢だったのにな。ね、急に、デジタル通貨矢印、J フォン矢印、ボーダフォン矢印、ソフトバンク。こんな流れ？学力低いとわからんのでしょ。どうなんでしょうね。ごめんごめん、筆記用具とか用意してたら遅くなっちゃって。この時代、帝王は電書バトで連絡してたせっか。なんで電書バトなんかわざわざ使うの？あはは、お邪魔しますって言ってた。ビセルラー矢印合う。そもそも電話する相手がいないですよ。エッチですか。帝王はのろしだろ。じゃじゃん。わ、すごい広い。のろしは何がのろしですか。へえ、これがともみちゃんの部屋か。いやですよ。だ、番号公開すればつったって。スマホ持ってないっつってんでしょ。そうですよ。もっと子供っぽい部屋かと思ってたけど、ぬいぐるみとか一つもないんだな。ちょっぴり意外かな。そう、年齢ってどんどんどんな年能力者。ガタガタ、ん？クローゼットの方から物音が聞こえたぞ。何やですか？発音似てる。気のせいだったかな。ベッドがあるってことはこれはユートルジョの何言ってんの。好きなだけお兄さんの好みで入れてね。あ、ありがとう。いただきます。どこも。どこ？au、うん、ソフトバンク。そういうのに派閥ある。が出るタイプの形状。さーてと、それじゃ勉強始めようか。ともみちゃん、どの教科からがいい？入れてって言ってるの。さだこって、だってまだブラウン管でしょ。楽天です。うん、楽天。縄で縛られた裸のおっさんが押し込まれていないか。知らないです。なんでそんなに知らないの。ゆっくりお話がしたいの。ゆっくりお話？何の話かな？話よ。ともみね。いいです。うん。いいぜ。楽しくて。一緒にいるとね、ちょっぴり大人になれたような。そんな気がするの。勉強生や。ともみってまだ中学生で。ビグロベです。ビグローブ？携帯でビグローブってあるの？それにキャロットで働いている姿も一生懸命で、すごくかっこいいし。ただ掃除ですけどね。ともみちゃん。スマホもアンドロイド、iPhone、爆発物がある。ごまつです。何ですか？アンドロイド、iPhone、爆発物ということ。はい。585お召し上がりします。小松です、うん。いらっしゃいませ。恥ずかしいな。うん、お、俺も、なんか、照れちゃうな。ははっ、はっはっ大人にしてやろう。サム爆発物ですか？サムスンってこと？え、近くに行って。中学生なのにこんなに八たらきたいと家庭用さんと180度違いますね。ね、日本製のアンドロイド、アメリカ製の iPhone、アジアの恥さらし製の爆発物。なんか、ともちゃん、やけに積極的な気がするけど、ドキドキ。まだあるんかい。え、夏？ああ、そういえばどうなんですかね。って、相手は中学生なんだぞ。何、動揺してんだ、俺は。ドキドキドキ。バチ、バチチ、キスしたことある？実際に爆発事故を起こして逆ギレしてたからね。急に何を言い出すのかな。お願い、教えてほしいの。教えて。一方的に答えて。キス以上のことしようよ。できないんでしょ。そうだね。中学生でもみんなやってるから。これどうでしょうね。いいのかな。これないですよ。パーフェクト DT ですよ。そうですよ。あるわけないでしょ。はい、597個目さん。はい、BBQ さんにします。ごめん。罠だ。本当に？どうでしょう。もう面倒だから口の中に頭突っ込もうよ。罠かね、どうしよう。魔法使いなら3選ばないと。おっぺい揉むのは中学から。ともみはね、とまさにともみちゃんがその先の言葉を言おうとした時のことだった。何ガタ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 何やだ
やだ？何？俺とともにちゃんの後ろにあるクローゼットが開き、勢いよく何かが飛び出してきた。何？まさかパパ、お父さん？うわぁ、なんだ？やめて。やめて。ん？あ。これは、ぬいぐるみ？わぁ、いっぱい。びっくりしちゃった。うわぁ。ははは。ハハハハ。ほんと、一瞬何かと思っちゃったよ。でも、すごいぬいぐるみの数だね。うん、何言ってんの？はい、613組さん、いらっしゃいませ。どうもこんばんはです。はい。ピアキャロやってます。さっき、お兄さんの電話が終わってから、急いで隠したんだけど、見つかっちゃったね。クローゼットに無理やり押し込んじゃったからな。そんな、わざわざ隠すことなんかなかったのに。だって、ぬいぐるみが邪魔。頭に精子ついてるよ。何言ってんの。ただでさえ、ともみって子供っぽいのに、やっぱりって思われちゃうもん。ともみにディルドをプレゼントしよう。そんなタイミングよくでないやろ。ぬいぐるみになりたい。どうでしょうね。はは、平気だよ。別にそんなこと思ってないから。これくらい普通でしょ。この時代の女子ってぬいぐるみ好きなのか、うん、さあどうなんでしょうね。今の子供は部屋にボトムズ並べてるのに。ボトムズ並べんでしょ。ボトムズ並べんでしょ。うん、強いて言えばちょっと多すぎるかなって思うくらい。よかった、安心しちゃった。でもそれ大きい人参だって、ともみちゃんのお気に入り。うん、一番の人参がお気に入り。いつもこの子と一緒に寝てる。どうやって？ボトムズでくさ、うん、ボトムズすこ、わらわら。へぇ、名前はあるの？よかったら聞かせてくれる？るよ。何言ってんの？キャロちゃん、キョロちゃん。かわいいでしょ？ははは、ぴったりのネーミングだね。うん、かわいいよ。さっき一瞬だけ大人の世界に足を踏み入れそうになったけど、こうしてほのぼのとした会話をしている方が楽しいかもな。ともみちゃんもなんかすごく楽しそうに笑っているし、俺もさっきまで心臓がドキドキしてたのが嘘みたいだ。何言ってんの？ねえ。こんな感じかな。ようやくぬいぐるみの配置が終わったね。これが本当のともみちゃんの部屋ってわけか。ははは、お邪魔します。やっぱりともみって大人っぽく振る舞うのは無理みたい。だからいつも通りにしてるね。そうだね。さっきは正直な話、少し焦っちゃったからな。早くあんあん泣かせよ。何言ってんの。背伸びは良くないでしょ。それじゃお勉強でわからないところがあるんだけど教えてくれる？うん、もともとそのつもりだったから。それじゃ始めよっか。教えてあげたい。なお、今時の中学生は、安定は固定を、順当な。順は終わりましたよ。はい、630個目さん、いらっしゃいませ、こんばんは。こっちも役に立って嬉しいよ。さっと。あ、もうこんな時間か。トムちゃん、俺、そうそう帰るよ。何言ってんの。なんでこんなにエッチなのか、レポートしててよ。何言ってんの。そうだな、わかった。もうしばらくお邪魔してくね。すぐに用意してくれ。帝王の体の方がエッチ。何言ってんの。ともみちゃんと一緒にいると本当に楽しいな。ついつい時間が経つの忘れてしまう。そう、ピンポン誰？あ、あれか。行かなくていいでしょう。帝王母演奏。ねえ、どうでしょう。
で生主サイコリーディング大会に出ないんですか、うん、何それ知らないですよ。何ですかそれ。初耳なんですが。638個目再来します。サイコリーディング、僕そんなに得意じゃないでしょう。何そんな大会あるの。だって僕にそんな誘い来なかったですよ。はい、638組さんいらっしゃいませ。こんにちは。こんばんはか。そんなのあるの。賞金出るんでしょ、帝王さん。え、そうなの知らない。本当に賞金主催無理ですよ。はい、641組さんいらっしゃいませ。こんばんは。何いくらいくらぐらい。でも勝てる自信ないですよね。本当にガチなところ。サイコパスリーディングの方が得意なの。何ですかサイコパスリーディングって。どうしよう、いるかな。昨日の今日だからもうあれかね、うん、あ、いる。もしもし、底辺のです。ともみさんはいらっしゃいますか。優勝したら給付金5人分くらい出るんじゃないか。嘘、うん、そんなに出んの。なバカな。ははは、ともみちゃんおはよう。そんなに何奮発してんの。何それ。何ニコ生公式のあれなの。うん、ああ確かにそれは言えてるかも。めっちゃ食いついててくさ、うん、いや それが全然予定なくて。ともみちゃんはどっか行く予定あるの。ともみも何にもないの。友達と一緒に遊びに行く予定だった。海へも行かなくなっちゃったし。そっか、じゃあ俺と同じなんだね。何言ってんの。50万あったら新作ゲーム50本買っても余る。ねえ、そうですね。おう、プールか。はは、いいな、ぜひ行きたいね。行こう行こう。ともみ、プールに行きたいの。行きたい。ね、一緒に行こう。そうだな。よし、それじゃあ行こうか。それじゃあ決まりだね。ともみちゃんはいつがいい。無料プール券あったやん。ねえ、ねえ、だ、それ使うでしょ。いいよ、なるべく近いうちに行きたいね。ともみもプールでわざと失禁しよう。何言ってんの。ははは、それじゃ電話待ってるから。またね、ともみちゃん。さようなら。なっちゃ、さあ12時だ、遅刻しないように気をつけよう。まあ多分これでもう店は適当にやっといても大丈夫でしょ。あとん、え、また来た、すごい。え、この子ガンガン来ますね。あ、ともみちゃん来てくれたんだね。またお兄さんに会いに来ちゃったの。またこの前この子付き合ったら付き合ったでかなりちょっとなんか面倒くさい女の子になりそうな気がするんですが。うん、今日はね。あ、ん、どうしたのともみちゃん。なんでもない。ともみ、用事思い出しちゃったから。暇なら今日プール行けばええやん。ねえ、いや、こっちはバイトでしょ。あ、ともみちゃん、すみません、ちょっと聞きたいことがあるんですが。誰じゃ。お前らか。ん、君たちは確かともみちゃんの。いじめっこキラー。ともみちゃんの知り合いです。でも友達じゃないけどね。プールの底が抜けて帝王のお肉がズズズって吸い込まれるの。いいじゃない、別に本当のことなんだからさ。そういえば以前ともみちゃんが口喧嘩してるって言ってたな。まだ仲直りはしてないのかな。もういいよのりこ、どうせそんな事実なんか。ともみちゃんいじめられてるの。そんな事実ね、確かめるだけ無駄だってば。無駄。
こいつらから肉体関係に持ち込む、うん、からどうもまだ仲直りしてないみたいだな。力になりたくても、でもともちゃんのプライベートなことだから、この仕事は夏の日差しが天敵だな。じっとしてても汗が吹き出してくるよ。どうなんかね、外でいいのかね。容姿が全然上がってないんですけど、問題ないのかな。ウェイターもやった方がいいと思うんですが、うん、帰ろう。帝王なら容姿ゼロでも軸楽勝でしょう。何言ってんの、させて。本当に？夕食何でしたか？夕食はご飯と昨日の大根の煮物と、あと豚のロースでした。符号。何が符号ですか？伝言版にクシーズって書いていじめっ子を片付けよう。なんでそんなでいじめっ子片付けるのにそんなの使うの？容姿でも優しさとお金で落とすのよ。本当にクリアできる？どうなの？いる？あ、いる？芸能人の夕食。何言ってんの？もしもし、てへんのです。ともみさんはいらっしゃいますか？あ、トニーさん、おはよう。ともみだよ。ははは、おはよう、ともみちゃん。家族いないのか。ねえねえ。もちろん、15日までだったらいつでも OK だよ。それじゃ電話待ってるから、またね、ともみちゃん。さよなら。ああ、コミュニティフォロー、はい、どうもありがとうございます。さあ、12時は遅刻しないように気をつけよう。これまたあるの、まだあるのかな、バイト。いえいえ、うん、いえいえって誰、ビビキュンさんが入ったの。いえいえ、何が給付金ですか。いえいえ、もういいですか。 おかしいでしょ。入ったの一人なのになんで三人コメントしてるの。すくみず見れるの。わかんない、すくみずではないでしょ。さすがにプールにすくみず着る猛者はいないでしょ。てが、どうかね。でも用紙あげた方がいいんじゃないかね。ウェイターやっていいんじゃないかね。でも一日ぐらいは掃除やっといた方がいいかね。多少はね、用紙もあげとかないとあれなんじゃない。来ていただかないと困ります。そう、萌え萌え。なんで困るの。フォローの数が増えると帝王さんのクリショーが増えるんですか。やりましたね。さあ、わかんない、フォロワーの数ってか関係あるんですかね。あんまり知らないですけどね、クリショーの増えるシステムは。ようつべ線目指しましょうよ。まだ100もいってないでしょう。ねえ、2年でね、100ですからね。このペースでいったら、あと18年ぐらい。ねえ。で。どうしようかな。電話こっちからしていいのかな。
ともちゃんいない？ガチャ。昨日かあれって言ってたのに。どうしようか。じゃあ休憩でもしとこうか。エッチ。何がエッチですか？どこが大人気なの？ガンガンかける。ドラえもん帝王はコツ。はい。僕、ドラえもん似てる？はい、ジェットさんいらっしゃいませ、こんばんは。僕、ドラえもん似てないよ。いないじゃん。何？午後もいないじゃん。何がフフフルって。いいじゃないですか。信代。信代でいいでしょう。古くね。何？今だけは何？新しい方なの？ジャイアン。僕、ドラえもんって。こっちの方が似てる？なんでジャイアンになるの？僕、ドラえもんって自己紹介してんのに。誰落としてんの？相沢智美って中学生の女の子です。アンケートで選ばれた、ね。変わってから10年以上なのね。我々おっさんにとってはちょい前の感覚だけど。ねえ。もうそっちのあれがメインになっちゃってるんですね。ちゃん、お絵描きしたい。私落とされてます。お絵描き、ちょっとタイミングがね。最近のワコードはドラちゃんといえばからしの王ですよ。からしってわさびじゃなかった？水田わさびさんですよ。どうでしょうね。あと1時間で今日でクリアもできますかね。何言ってんですか。リスナーさんがこいつを落としてってね、懇願されたからね、やむなくやってんですよ。どうしよう。これはわさびさんも若手だと思ってたけど、もう中堅なのか。何歳ぐらい？母じゃないでしょ。いないの？人参人参人参。ねえ。お馬さん休む？お馬さん、いや、別にどうしても今日一日で落とさなきゃいけない理由もないでしょうしね。いないのかね。いる？いない？あれ？ね、昨日、明日か明後日？どうなんかね。プール行けばあれなのかね。電話かけてくるっつってたけど、でも。行きたいの山でね。わさびさんって帝王さんどういうこと？これなんかやらかした？知らない。わさびさんって今何歳か知らないもん。おかしいですね。電話向こうからかけてくるっつったのに。ね、何も来ない？なんかしくじった？かなりの高齢みたいっすよ。ピンポン。誰だろう？はーい、今行きます。何？でも今、あ、来た、何？こんばんは。起きてた？何？わざわざうちの部屋まで来たの？あ、ともちゃんだったんだね。うん、電話しようと思ったんだけどね。近くだから訪ねてきちゃったの。ははは、嬉しいよ。あ、立ち話もなんだから部屋に上がっていく？一日持たなくなってきた僕も、ねえ。これは誘っとるじゃないか。誘ってる？この前約束したプールなんだけどね。明日のお兄さんの都合を聞かせてくれる？誘ってますね。ともみね、明日だったら大丈夫なの？何がどういう意味で大丈夫なんでしょうね。明日か。エロい、もう脱がしちゃっていいと思いますよ。もちろん付き合わせてもらうよ。やったー。何がですか？ハイランビですね。何？そういうことですかね。この子も性別をごまかしてる可能性があるから察知して確かめましょう。じゃあもう中学生ってカミングアウトしてましたよ。明日は安全日。それじゃあ明日の12時頃にともみちゃんの家に行くよ。あ、そうか、何？ともみちゃん家に直接行けるっていうの今。ともみちゃんとプールか、はは、明日が楽しみだ。まあいいよ、どうなんでしょう。明日はみんなが帰ってくるんだったな。日曜開放のプールに行きたい。水に、日曜。やっこーい。
ねえ、電気も今日で終わりか。ほんま手よ、うろりのこん。泣いてんの。皆さんがでしょう。これどうでしょうね、移動で。ともみちゃん家があんの？ないですよね。どうしよう。ステータス上げるしかないですよね。私たちのせいにしないで。あなたも同罪よ。同罪って何ですか。もう12時か。よし、ともみちゃんの家へ急ごう。この間ファミレス休みなの？まさか倒産したとか。休みみたいです。ごめんごめん、またしちゃった。なんで全キャラ やらないでしょう、さすがに。大丈夫、そんなには待ってないから。それじゃ時間がもったいないから早く行こう。ははは、よし出発だ。ねえ、電車で揺られること20分、7つのプールで有名なトゥモローワールドに到着した。最寄りの駅に着いた途端、ともみちゃんはいても立ってもいられず、園内の入り口まで俺の腕を小走りに引っ張ってきたのが印象的だった。そうなの？本当に？あ、ちょっとともみちゃん、そんなに急がなくてもプールは逃げたりしないってば。だって、ともみ遊園地って久しぶりなんだもの。プールじゃないの？もっと急いで。うわっと、ともみちゃん、張り切りすぎだってば。ほら、もう入り口だよ。早く入場券買って中に入ろう。大丈夫、券は買う必要ないよ。え？どうして？それじゃ中に入れないよ。じゃじゃーん、これなんだ。あ、プールの入場券だ。こんなこともあろうかと思ってね、ちゃんと用意してきたんだ。これでも事前にね、もしね、自分で買ってたらね、え？なんで帝王ですか？ははは、当然当然。って、本当は店長さんからのもらい物なんだけどな。ともみちゃん、遅いな。男と違って、女の子に着替えてやっぱり時間かかるのかな。つけこましてよ。うわぁ。だー、あら、かわいい。驚いた？びっくりした。ともちゃん、驚かさないでくれ。怒っちゃった？さあ、どうだろうね。ひわい。ひわいではないでしょ。すく水部は。すく水、なんで遊園地にすく水着ていくの？すく水、そんなにいい？ところで、そのともみちゃんが持ってるやつ、ずいぶん大きいんだね。シャチかな。そう。うん。ちょっと子供っぽかった。AV で人気よ。そう。掛け合うんですか。ともみ、ちょっぴり恥ずかしくって。そんなことないよ。すごく可愛い。そう？可愛い？すごく可愛いよ。もちろんだよ。よかった。帝王放送史上最高のエッチさ。どこがですか？なんで？ともちゃん、本当に嬉しそうだな。それにしても、今日は晴れてよかった。こうしてデートにも来れたし、見知らぬ土地に二人きりでいるっていうのが何より嬉しい。今の気持ちを一言で言うと、恋人気分って感じかな。ともちゃんの水姿も可愛いし、今日という日を思い存分に満喫するぞ。さっき見たく、とし考えたら、ではないんですか。そんな選択肢なかったでしょう。これ他の客からはどう思われているんだろう。さあ、どうなんでしょうね。邪魔って思われるの？え、泳ぎかい？そうだな。まあ普通くらいかな。泳ぎだったら自信ありでどうでしょう、ね。通報案件。何言ってんの？普通なのか。でも、どうしてそんな質問を？あ、ひょっとして、ともみちゃんって泳げないとか？ともみは普通くらい。
とね、なんでそんな質問したかというとね、言うと、ほら、あれを見て。あれ？ん？あれって言うと、ひょっとして飛び込みたいのこと。それくらい小さんで泳げるだろ。そう。お兄さんのかっこいいところを見てみたいなって思っちゃったの。飛び込みか。ごめん、飛び込みなら、どうしよう。かっこいいとこ見せなきゃ。飛び込みなら、俺に任せといて。え？でも、危ないよ。なんで？振ったのそっちじゃん。お兄さんのかっこいいところ見たいけど、やめておく？帝王が飛び込んだら、水の水大変なことになるでしょ。大丈夫だよ。待ってて。今すぐに挑戦してくるから。どうでしょうこれ。ん？ねえ、ほら、全然。ステータスが多分高かったから、成功なんかね。これは運動からが0で4棒やろ。そうですかね。まあ、死亡はないでしょうけど。褒めて褒めて。ははは、うまくいってよかったよ。正直なところ、少し怖かったけどね。だって、あんなに高いんだもん。プール底が抜けて、腹の肉がズズズ。イカ役、帝王は飛び込み得意ですか？できるわけないでしょ。帝王なら飛び込み台が壊れるな。ねえ。容姿1でもいいのか、この子は。わかんない。本当に？ちょっと、ていちゃんの、まあ、容姿が最終的にあれなのは最後でしょ。もう、お兄さんから。ははは、さあ。飛び込みもうまくいったことだし、今度は流れるプールに遊びに行こう。そう。その後、ともみちゃんと流れるプールに向かい、軽く体をほぐしてから2人でプールへと飛び込んだのはいいんだけど、予想以上の人混みに、プールに入って間もなくともみちゃんとはぐれてしまった。キョロキョロ。おかしいな、まだ近くにいると思うんだけど。おーい、ともみちゃん。参ったな。完全に見失っちゃったよ。このプールでその前に立ち止まってれば泳いでる人が一周してくるから、いつかは見つかるだろうけど。ただ時間がかかるからな。仕方ない。プールサイドを逆回りに探してみるか。やっと捕まえた。あ。うわ、ともみちゃん。これ絶対入ってるよね。どうやって入んの？え？本当に？帝王が邪魔です。何言ってんの？全然気づいてくれないんだもん。でもキョロキョロ慌てちゃっておかしかった。くそ。帝王のせいでからかってたな。何言ってんの？ごめんなさい。怒らないで。ははは、大丈夫。でも本当心配したんだよ。背中に全神経集中してるね、これ。さあ。ずっとお兄さんに抱きついてる。だから、もうトモミを見失っちゃ嫌だよ。どうぞどうぞ。どうぞ。今日は本当に楽しかった。本当、本当。今日は久々に遊んだって感じだよ。ともみをたぶらかさないで。たぶらかして、あははは、ずっとバイト生活だったから、たまにはハメを外すのもいいでしょ。際どいシーンどうなの、ないんじゃないんじゃないの、中学生ですからね。微妙だ、なんでダメだった。もちろんね、約束する。ハメ外してるの、ないおかリスナー劇おこですよ。そう。14だけど、知らないけど。だけ18だからいけるよ。何ですか、エッチの時だって。忘れるわけじゃないか。忘れるわけないじゃないか。心配しないで、ともみちゃん。さっきと、まだ時間あるし、どっかで食事でもして帰ろうか。うん。ともみ、キャロットがいい。キャロットやってないじゃん。よし、それじゃあ今日のデート、キャロットの食事で締めくくるはやってないじゃない。今日は本当楽しかったな。練習中にいい思い出ができてよかったよ。ねえ、だってキャロット休みだからね、旅行に行ったんじゃないのって思うんですよ。さあ、明日からキャロットのバイトだ。ねえ。
かの支店に行ったのかも。そろそろトイレ行った方がいいのでは？ん？何？へへ、でも今あれだから。これはまあいいや。帝王なかなか鋭いですな。そう。どうしよう。バイトじゃないの？新人の貴重な出番を。しょうがないでしょ。電話？はい、出た。あ、もしもし、底辺のです。ともみ様、いらっしゃいますか？お兄さん、おはよう。おはよう、ともみちゃん。うん、いいよ。いつでも遊びにおいでよ。あ、そういえば、もともと制服を眺めてて俺と知り合ったんだよね。あの時は水をかけて、ほんと悪いことしちゃったな。いつもともみが出るな、これともみ一人暮らし難所の意向。そうね、どうなんでしょうね。もう手なずけてますね。ねえ、はは、そうだったね。また今度どっか遊びに行こう。それじゃ、お兄さん、バイトを頑張ってね。ありがとう。それじゃ、またね、ともみちゃん。かっちゃん。養子はね、養子以外は全然問題ないんですが。どうかな、あと30分じゃちょっとエンディングが無理っぽいですかね。続きはやっぱりどっか聞いといいところで終わって、月曜日ね、エンディング見るって感じですかね。聞いたわよ。サナエさんまた太ってない？え？何が？ああ、ウェイター？帝王頑張れ。太ってない、太ってない。てっぺい、そろそろミロ飲まないと体調やばいね。てっぺいって誰ですか？ミロはだから今もうないですよ。ミロはこう飲み込んで飲んじゃったから。そうですね。明日、土日はね、悪大寒ですから。てっぺい、お菓子は？てっぺいって誰ですか？お菓子って何？どうしようかな。あと30分じゃさすがに無理でしょうね。ピンポン、誰？誰だろう？ちゃんと笑えるように準備しておいてね。何をですか？このまま寝ちゃう。有田？よう、明日は悪大寒ってあんまり楽しみにしてなさそうだな。どういうこと？楽しみって別にそんな楽しみにしてないこともないですが。はい、777個目さんいらっしゃいませ、こんばんは。悪大寒楽しいよね。ねえ、意外と結構楽しめてますよ、クリアできるかはね、まだ別ですけど、この後の難易度次第ですがね。本当はあったんじゃないの？なんで？なんだろう。勝利画面もっと笑ってください。勝利画面結構笑ったでしょ。いけるならいいんですけどね。どうしよう。また。セーブしたって。多分土日でクリアする。できる？できるならそりゃね、あれですけど。リスナーはお絵描きでヒントしますよ。ヒント。アクシズもクリアしてほしいな。アクシズはもう無理。アクシズは無理。諦めて。どうしよう。休憩しとこうか。ん？あ、そっか、日曜日だからか。いる？いない？どうなんでしょう？でもこのまま、なんかもう一腹あるでしょうね。ねえ、だって一回テレビ叩き切ってますからね。どうしよう。ピアキャラでも行って。
てみる。どっか用紙で落とせるの？え、わかんない。どうなんでしょうね。用紙で、ね、だからわかんないですけど、ねえ、どうしようね。葵さんに会いに。雑誌買ってあげれる。え？雑誌買ってあげれる？え、どういうこと？何？雑誌を買うってどこで買うの？え、じゃあ何？ウェイターしない方が良かったの？雑誌買ってあげれるって どこに雑誌なんか売ってるの？いない。雑誌なんてどこで買えるの？買えるの？雑誌といえばコミケ？コミケ？コミケでも昨日で終わったんじゃない？ねえ。あなたのテレビに直ネット田中。どこ？公園どこ？駅前で買えるとか？駅前までやってきたぞ。ねえ、でもないでしょ。あ、これ？雑誌でも買って最近の情報誌、これで用紙何上がるの？駅前のコンビニに入り、一冊のファッション雑誌を手に取ったのがもったいないでしょ。買った？これであげるの？何？ちょっと何？もしかして、やらかした？やっと気がついてくれた。やっと気がついた。え、こうやってあげんの？そうなの？これで用紙あげん。知らないですよ。なんで教えてくれなかったの？これで用紙。みんなの欲の音も。これで用紙足りなかったらどうぞ。わかんない。どうなんでしょう。何が何ですか？大丈夫だ、これ。ずっと言ってたのに。何がずっと言ったのに、全然言ってないでしょう。何にも一言も教えてくれなかったでしょう。よくも行けしゃあしゃあと。開始から言ってたのに。言ってないでしょ。何ん？あれ？ともちゃんどこ行ったんだろう？使ってイケメンになるとかちょろいんですね。何言ってんの？ん？この声、ともちゃん？ねえ。あ、行った。いじめっ子。なんで嘘つくのかね。君も月中。何言ってんの？ねえ、確かに嘘ってバイトしてないのに。ゆきちゃん、もうやめてってば。ともみちゃんも、もう素直に謝ろうよ。ともみ公約に用紙必要だったか記憶にないなぶは。そうなん、どうなの？絶対に嫌。絶対に嫌？考えてもみなさいよ。助けてあげてエロいバイトしてたよと証明しよう。そうなん。ちゃんとお店の人に聞いたのよ。この右の子ナタが似合いそう。ナタ怖いですね。だって本当にウェイトレスの制服着たんだもん。本当に本当なんだもの。ともみちゃん、またすぐそうやって泣く。泣いたって登場なんかしないわよ。とにかく制服着てバイトしたっていう証拠を見せてよ。ちゃんと説明しなさい。スマホできちんと撮影したでしょ、証拠見せてあげよう。僕スマホ持ってないから。分かった。それじゃ、証拠を見せる。証拠？あ、切れた。左の子きつい子だね。バイトはしてないな。バイトはしてないですもんね。何言ってんですか。手伝いはしてもらったけど、バイトはね、どうでしょうね。死んじゃえ。そこまで言う、この子も。怖いですね。さすがいじめっ子。ゆきちゃん落とそう。落とせんの？ねえ。ともちゃん、なんでバイトしてるなんて嘘？だって
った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 、あ、行っちゃった。と、ともみちゃん、ま、待って。はっはっは。ともみちゃん、完全に見失ってしまったみたいだな。何言ってんの？どうやって調教するの？ともみちゃん、なんであんな嘘を言ったんだろう。バイトが終わったら、ともみちゃんの家、寄ってみよう。女泣かせの帝王、うん、ねえ、うん、いやー今からよし間に合うかな。何がですか。9時か、急いで行けば30分くらいでもともちゃんの家へ着くな。帝王もパーフェクト童貞って嘘言ってるし、うん、本当なんですけどねそれ。ともちゃんまさかうちに帰ってないとこじゃ。男も泣かせる帝王、うん、ああ、すいません、底辺のって言います。ともみさんはいらっしゃいますか。ともみですね。はい、少々お待ちください。よかった、うちにいるみたいだ。あのすみません、ともみは出たくないと言っているんですが。え、そうですか、わかりました、どうもご迷惑をおかけいたしました。あの本当からの嘘をついてたのか。男が来たら警戒するやろ。ねえ、それそう、ともみちゃん、そんなに落ち込んでなければいいけど、これどうでしょうね。あ、ちょっと待った。18日。うん、夜9、30日たらけんだろ。通報にはちょっとあれじゃない。9時半だったらギリギリセーフじゃない。そりゃインターホン越しにこんなこと言ったら合わせないよね。悲しいな。ともみのちょろさ拝殿だから警戒なんてしないんやろ。イケメンか、お金持ちなら、うん、何時でも歓迎するのが親みたいよ、どうしよう、いるかね。出ないか。じゃあ出ないなら、なにこれでまた駅前行って雑誌買って用紙あげできんの。うん、え、何？お願い、お話だけでも何？ん？どっからか、かすかな呼び声は気のせいかな？これ何？多分攻略関係ないでしょ？多分空耳だな。うん。で雑誌を買おう。うん、言ってあげて。そうなの？うん、そう、きっと関係ない。あ。え？違うの？ダメ？多分重要やったよ。え、本当に？マジで？本当に違うんじゃない？別のキャラのなんかイベントじゃない？多分違うでしょ、僕の直感が告げてる、多分あれはともみの攻略には関係ないでな はず、多分。どうかな、会えない。ちょっと自信なかったでしょ。いや、そう、まあセーブデータ取っときますよ、ちゃんと、でもどうでしょうね、攻略的に大丈夫かな。帝王の判断だからな、俺らのせいにするなよ。しないですよ。この子は攻略難易度どれぐらい、わかんないですよ、だってね、PC 版でいなかったキャラだから、難度がどれくらいかは、でも一番高いって言ってるのがね、木下るみでね、2万が日の森あずさって言ってるんだから、この方がそんなに高くないんじゃない？多分ね。一応セーブも分けとこう。出ないかな、どうなん、向こうからアプローチしてくれるんですかね。これは違うと思う。空耳、よしあげよ。行ってみて。
やだ。もうちょっと攻めてあげないとね。全くゼロってのも絶対違う。あれ、あそこにいるのは、ほら、ともみちゃんね。やっぱり、ともみちゃんだ。ともみちゃん。ああ。ああ、逃げた。ともみちゃん。一体、どうしちゃったんだろう。ダメかね。逃げたぞ、やっぱさっきの行かないと。何言ってんですか。ちょうどよかったわ。ここ数時間に不審な人を見かけなかった。不審な人？どうしたんですか急に。穏やかじゃないですね。それが女子更衣室が誰かに荒らされた形跡があるの。え、まさか、まさか盗難ですか。幸い被害は何もないように見えるけど。自首して。でも、でも、まさか。すみません、許してください。制服が、何言ってんですか。何言ってんですか。生かな。実習じゃないでしょ。この状況で犯人もうわかるでしょ。デッサがしてます、こんばんは。ねえ、わかるでしょ。それで、制服がなくなってんですか。でも問題はサイズ合うんですかね。何やジャムですか。犯人分かっちゃいました。サイズを確かめよう。帝王最低だな。犯人は神奈川県在住、体重は 148kg。ひょっとしたら。宮宮か、神楽坂か。何言ってんの。帝王は制服こきが好き。制服着てバイトしたっていう証拠を見せてよ。てか、お昔でも防犯カメラあるやろ。防犯カメラどうでしょう。バスの中に何着てるのかな。ないとかないんじゃない。それじゃ、証拠を見せる。そしてさっき、ねえ、これだけ状況証拠が揃ってたらもう一人しかいないでしょ。そう、わかんないけど、考えたくはないけど、まさか。困ったわ。よりによって店長がお休みの日に。やっぱり店長に。警察に連絡した方が。待ってください。そうと決めつけるのはまだ早いですよ。京子さん、俺に心当たりがあります。すぐに戻ってきますから、それまで様子を見てください。突撃だ。何言ってんの。底辺の君。分かったわ。他になくなったものはないようだから、私はもう一度制服を探してみるわね。店長盗みに来たか。何かの間違いかもしれないものね。休みの人にも連絡を取ってみるわ。すいません、涼子さん、お願いします。何言ってんの。何言ってんの。わかるだろ。何言ってんの。グエヘグフフするのか。トモイちゃんが制服を持ち去ったなんてことは絶対に考えたくはない。いや、もうそれしかないでしょ。だから会って確かめなきゃ。トモイちゃんの口から違うよって一言だけ聞ければ、それで安心することができる。とにかくトモイちゃんの家に行ってみよう。はぁ、あ、はぁ、あ、はぁ、あ。すいません、あの底辺乗っています。ともみさんはいらっしゃいますか。すみません、ともみはまだ家に帰ってきておりませんが。あ、そうですか。どうもお邪魔いたしました。ひょっとしたらと思ったけど、ここにも来ていないか。もう休憩時間を過ぎてしまったな。ねえ、公園に探しに行く、駅前に探しに行く、どれでしょうね、公園。あの不審な人。何言ってんですか。どこでしょう。駅前行ってみる。お店かな、公園かな。公園かな、公園にしてみよう。ん、あれはともみちゃん会ってた。あ、行った。不審すぎるわ、通報しましょう。何言ってんの。そこにいるのはともみちゃんかい。
ねえ、もう完全に物があるじゃないですか。結構クズあるな。滑り台だったら負け広いんだった。ええ、そう。わら。本当は制服を持ってくるつもりなんか全然なかったの。さすが帝王、ロリレーダーが反応しましたね。そうすれば、またいつもみたいに。仲が良かった時に、戻れるかも、思った。だって、もう喧嘩するの嫌なんだもん。ともみちゃん。はじめは、冗談のつもりだったのに。二人にバイトしてるんだよって言ったら、すごいって尊敬されちゃったの。帝王許してあげて。僕は許しても、友達が許すかね。知り合いが勤めてるとか、お店の人たちと友達なんだとか。まだ中学生なんですよ。そして気がつく。いや、中学生でもそういうね、小学生の赤いけど。してたの。ねえ。中学生なんてこんなね、このことをバラされたくなかったらって、何言ってんですか。何言ってんの。そっか、嘘を嘘で塗り固めちゃったんだね。もう戻れないのかな。ともみ、友達に嫌われたままなんて嫌だよ。いつもみたいに帝王下水こと考えるのはやめて。考えてないでしょ。嘘嘘で政治家の素質ありあり。もう嘘つきだなんて言われたくないの。ともちゃん、二人に素直に謝ろう。だって帝王、厳しさ教えてあげなさい。何言ってんの。真実に変えてしまえばいいじゃないか。いや、ダメでしょ。謝んなきゃね、嘘ついたって。許してくれるまで殴ろう。何言ってんの。そんなことしても、またいつ嘘だと気づかれるかわからないんだよ。塗り固められた嘘はいつか崩れてしまうんだ。今回のともみちゃんのように。特別なバイトしよう。何言ってんの。加えてくれそうな位置関係ですね。何言ってんの。さすがに4年は言い過ぎだし。でもね、まあでも嘘ついたのはこっちですからね、こっちに非があるわけですから。ね、もう一人で背負い込んじゃうのはやめよう。帝王さん、いつバレるかわからない嘘に怯えるよりも、たった一度だけごめんって謝れば済むことなんだから、何言ってんの。誠意を持って接すれば、きっとあの二人もわかってくれると思うよ。嘘ついたらよねってやばすぎ。これは友達として、いや、ともみちゃんの恋人としての助言で、何ちゃっかり恋人ポジションね、あれしてんですか、アピールしてんの。お兄さん。え、それですぐ納得なのね。ねえ、ほんと何言ってんですかでしょ。お兄さん、うちまで送ってくれてありがとう。中学生を恋人とか引くわ。いいんで、ともみちゃんに笑顔が戻ったんだからこれくらい。お絵かきの時間残してあげて。制服のことでともみは行かなくていいの。黙って持ってきちゃったんだもん。やっぱり謝りに行かなくちゃ。中、主人公派帝王です。心配しなくてもいいよ。こっちは何とかするから。その代わり友達には絶対にともみちゃんから謝るんだよ。うん、大丈夫だよ。だってともみには優しい恋人さんがついてくれるもん。精神的に弱っているところに恋人が発言とかやりますね。まあ向こうは承諾してね、納得してるからいいんじゃない。明日早速二人に電話してみる。うん、それじゃあおやすみなさい。ねえ、ともみちゃんに笑顔戻って本当に良かったな。あとはともみちゃんが二人に電話して謝れば済むことだし、これで一件落着だな。これが帝王恋の駆け引きですね。とは言うものの、肝心のこの制服どうしよう。ああ弱ったな。ドキッ、この声は
葵さん？やあね、何そんなに慌ててるのよ。私が現れちゃ何かまずいことでもあるの？あら？あ、まずい。まずいぞ。まずいぞ。ひょっとしてうちの制服じゃないかしら？まずいじゃない、これ。逆に。ドキ。ちょっと見せてちょうだい。あ、葵さん、これは？やっぱり。あ。おかしいじゃない。店の外でなんで制服なんか持ってるのよ。ねえ、しかも女性の方の制服ですからね。それは、すいません。わけがあるんでしょ。聞かせてちょうだい。ああ、よかった。話が通じて。はい、実は知り合いがどうしても制服を着てみたくて、ついという感じに辻褄を合わせながら葵さんに今までのことを説明した。もちろんトムちゃんの名前は出さなかった。なるほどね。てっきり私は危ない趣味があるのかと思っちゃったわよ。あ、葵さん、勘弁してくださいよ。バレてますね。何言ってんの？その通り。何言ってんの？まあその人の出来心ってやつね。バレてるじゃん。しゃあないわね。こいつ新人に罪をなすりつけやがった。いや、男とは言ってないでしょ。葵さん、大丈夫かな？あ、ちょうどいいところに来たわね。さっきの制服。見つかったわよ。制服コスプレイはとか危ない趣味ってどうにあったんですか？え、制服、いや結構危ないと思いますよ。中に水をこぼしちゃって、替えの制服がないから1日だけ借りてたんですって。もうそれならそれで早く言ってくれればよかったのに。ああ、うまくね、口裏合わせてくれたんですね。さっき聞いた時は知らないって言っていたのよ。きっと乾いた頃にこっそり戻すつもりだったんだわ。本当に葵ってズボラでダメね。昔からそう。とにかくアルチューでパチジャンキーだけどいい人ですね。ねえ、取り越し苦労で本当に良かったわ。葵さん、本当にすみませんでした。ねえ、今日はいろいろなことがあったな。どうでしょうね。これラストまで、でもちょっと長いですよね。多分もうイベントはあんまりないでしょう。あるかね。社内旅行はもう多分あれでしょうし、最後はどうせあれだし。どうですか、もうイベントない？これで、ともみちゃんのイベント一応終わりってこと？お絵描きの時間残してあげて。そう。もうすぐシグマ？じゃあどうする？今日ここで終わります？続きはまた月曜日ってことでよろしいですかね。